J リーグ2025シーズン J1 リーグ第18節横浜 FC vs 柏レイソル。横浜 FC は先制したけど追いつかれたか。やっぱり柏は強かったな。横浜 FC は負けなくてよかったという内容、柏は勝ちたかったという内容の試合かな。勝ち点3はどんな相手でも簡単じゃない。少なくとも連敗は許されない試合だった。シンポいい選手だったな。柏に欲しいくらいの選手だった。武蔵にゴールが生まれたのは大きい。横浜 FC としては柏に勝ち点1取れてよかったかな。細谷がまた決めたのは大きい。完全にトンネルは抜けてくれたかな。